こんにちは。空気をデザインする会社エアコレクトです。エアコンの室外機または室内機から変な音してませんか？音もいろいろあるんですけれども、カラカラカラとかゴロゴロゴロとかそういう音がした場合、異常がございますね。ファンモーターというモーターが故障しかけているかもしれません。ほっとくと場合によっては基板というですね、大事な部品も壊れる恐れがあります。基板が壊れたら高額の修理になります。なので早めのチェック点検が必要です。気になったらすぐエアコレクトまでお電話ください。夏バテしないようにエアコレクトでした。